他に確固たる根拠はないと考えます。すでに据えられている土台、すなわちイエス・キリスト以外のものを誰も据えることはできません。コリントの信徒への手紙1第3章11節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の朗読は、イエス・キリスト以外のいかなる基礎や土台も、死すべきものであり、無益であり、脆弱なものであることを強調しています。私たちはどれほど頻繁に知性と理性に頼っているのでしょうが、結局のところ、これらはすべて不安定な基盤であることに気づきます。イエス・キリストこそが、私たちが常に頼ることができる唯一の確固たる真理の基盤であることを忘れないでください。キリストの信者として、私たちは世俗的な関心事に圧倒され、信仰をイエス・キリストから私たち自身の知性や知的能力に移してしまうことがあります。そして、私たちが築いてきた基盤を揺るがす出来事が起こりました。もし私たちが少しでも道に迷い始めたなら、キリストに立ち返りましょう。しっかりとした意識を通して少なくとも私たちは私たちの主であり救い主であるイエス・キリストに祈ります。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。イエスよ、私の主、私の救い主よ、私の祈りを聞いてください。通り過ぎないでください。あなたの祝福を与えてください。イエス様、イエス様、私の祈りを聞いてください。神を見逃さないでください。あなたの祝福を与えてください。有能な弁護士であり、インテリジェントデザイン運動の基調講演者でもあるフィリップ・E・ジョンソン氏は脳卒中を起こしており、再発する可能性が高い。彼は脳卒中後の最初の数日間、様々な恐ろしい考えに悩まされていました。その結果、友人が彼を訪ねてきてキリストの確かな土台の上に私は立つ、他のすべての地は沈む砂である、という賛美歌を歌ったとき彼は深く感動しました。ジョンソンはこう書いています。私が立っている確固たる基盤とは何でしょうか？私は常に自分の独立性と自分の頭脳に頼っていることを誇りに思ってきました。しかし、私の潜在能力と頭脳は脆弱な基盤であることが判明しました。私は昔からキリストの信者であり、実のところ、世俗的な基準からすると非常に情熱的な人間であり、やる気のある人間です。しかし、今では霧はすべて払拭され、真実が私にとってますます明らかになってきています。彼はイエスを人生の中心に据えようと決心し、別人になりました。アーメン。今日のインスピレーションイエス・キリストという堅固な基盤の上に人生を築きましょう。Kaki